狭山子供クリニックで狭山拓が遠野志保たちと昼食をとっている時に、狭山はホリリンからいとこの宮内遥のことで相談を受ける。子連れ同士で再婚した遥は、新たに息子となった雄太との接し方に悩んでいた。さらに狭山が診察や検査を行った結果から、雄太は読み書きが苦手な SLD 限局性学習症であることがわかる。リンから教わった方法で雄太はトレーニングを始め、少しずつ効果が出てきたものの、それでも学校の授業にはついていけず、そこで狭山からタブレットを活用する方法を提案された遥は、早速学校にタブレット使用を相談するが、許可は下りなかった。そんな中、雄太は散々なテスト結果を同級生にからかわれたことで喧嘩に発展してしまう。一方、狭山が往診で不在にする中、狭山子供クリニックに一人のイケメン男性が狭山を訪ねてくる。対応した志保に、ヒデが来たとお伝えくださいとだけ言い残し去っていってしまい、果たしてこの男性は一体誰なのか。やがてこの一件が狭山子供クリニックを大きく揺るがすことに。